これはですね、私が京都の美容室に髪を切りに行った時に担当してくださった男性の方で、お名前を仮に山田さんとしますが、その方に、これまで何か不思議なご体験ありますか？お尋ねした時に聞かせてもらったお話なんです。はい。で、その方、大阪の生まれで、ちょっとこの都市部とは外れた柏原市というところが地元だったんですね。で、10代中盤ぐらいの頃に友達と3人でお泊まり会をしようみたいなことになって、で、夜、いろいろ散歩してご飯食べて、で、泊まりに行くその友達の家に行く前に、ちょっとなんか探検、冒険してみようよみたいな話になったんですよ。で、そうだと。ちょうどいいから行ってみたい心霊スポットがあるんだよね。誰かが言い出すんですよ。はい。で、どこかって言ったら、田中家と呼ばれている廃墟だったんですよね。で、その田中家っていうところが、川の近くの住宅街の中にポツンとある大きな民家。で、この塀に囲まれていて、で、非常にこの大きな、その会社でもやってたんじゃないかなという規模のお屋敷があると。豪邸なわけですね。そうなんですよ。が、地元の方の間では有名な、出る、なんか起きるっていう噂の場所だった。で、田中家行こうよっていうことになって、じゃあ行こう。3人で乗り込むんですね。で、塀を越えたらもう誰ももう住んでないので草ぼうぼうなんですよ。で、持ってたライトで照らしながら中に入ってみるんです。すると、もうヤンキーとかがすでに来てだいぶ荒らしてるんですよね。はいはい。なので壁とか落書きだらけ。で、家財道具とかは結構そのまんまになってて、荒れ放題っていう感じなんです。雰囲気バッチリ。いかにも何か起きそうだなっていうので、3人で身を寄せ合いながら、そのガレージとかこうやって見て回るんですよ。で、なんもないなと。で、その社屋というか、家の中に入っていって、で、廊下渡って、リビングとかキッチンとかをこう照らしながら見ていくんですね。で、おいとか脅かしながら。でも、特に何もないな、大丈夫だな、言いながら、で、2階階段登っていく頃には、その雰囲気にもだいぶ慣れてしまって、で、こう、階段したりとか、ふざけ合いながら、割とこう、リラックスした感じになっていったんですよ。で、くまなく見終わって、で、物とかがこう、重なり合って、埃っぽい以外は、特になんかあるってわけでもないねと。ちょっとがっかりしながら、もう帰ろっか。ってことになって、その田中家出て電車乗って友達の家に向かうんですね。で、友達の家、結構夜遅くに着くんですけど、そのうち入って、2階にその友達の自分の子供部屋みたいなとこがあるので、でみんなでそこでお菓子食べたりとか、ゲームしたり漫画読んだり、くっちゃべったりして、で、夜過ごすんですよ。そうしてるうちに夜だんだん眠くなってきて、で、一人また一人と、こう眠るみたいな感じで、で、この山田さんも寝落ちしちゃったんですね。で、夜中にパッとトイレ行きたいなと思って、目を覚ますんです。そしたら、部屋、誰かが電気消したみたいで暗くなってるんですよ。で、暗いながらも、その部屋パッと見渡してみると、一人しかいない。3人で行ったんですけど、一人足りないんですよね。誰かトイレ行ってんかなと思ったら、玄関のドアがガチャンと開く音がして、で、ダダダダダダダ足音が階段を駆け上がってくるんです。で、扉がバンと開く。すると、この部屋の主である友達が、肩で息しながら、汗だくなんです。で、あまりの様子に、どうしたんって聞いたら、いや、あのさ、俺、さっきまでみんなとおったよな。みんなと一緒にここで寝たやんな。そういうこと聞いてくる。そうやん、何って言ったら、そうやんな。みんなとここで寝たやんな。そうって言ってくれ、みたいな。必要にその確認を繰り返すんですよ。いや、そうやって。ここでみんな寝たやん、何って聞いたら、いや、俺な、ここでみんなで寝て、で、寒くて起きて、パッて目開けたら真っ暗やねん。で、体なんか積もってんねん。埃っぽくて、で、ガタガタって起きたら、田中家やってん。で、自分は寝巻きのまま、裸足のまま、田中家の中に、その家財道具にうずもれるような感じで寝ていたと。あまりのことで訳がわからなくて、で、外に出た。でも真夜中で、もう電車もない。財布も持ってない。で、走って帰ってきたって言うんです。で、田中家みんなで行った時、
お化けには会えなかった。でも、確実におかしなことは起こったんですよ。はい。っていうお話なんです。まあその田中家行きました。家に帰ってきました。その主の子が、寝たと思って起きたら田中家にいた。移動してた。で、2駅ぐらい離れてるって言うんですよ。この家から田中家まで。で、大阪のちょっと外れたところの2駅なんで結構な距離があるんです。もう到底、もう寝ぼけながら行く距離ではないわけなんですよ。一体何が起こっていたんだろうと。ちょっと似たような話で、はい、心霊スポットにみんなで行きました。車2台で行ったんですって。で、何も起きないなって言って、で、車2台でみんなで帰ってきます。まあ、複数だから5、6人いたのかな。で、高速道路のサービスエリアでみんなで休憩してて、で、ご飯かなんか食べて、じゃあ帰ろうかって言ったら、車が1台ないんですって。はい。これ何もう盗難あっちゃったとかパニックになるんです。すぐ警察に言って。で、まあすぐね、捜索願いじゃないけど、こうまあ、車探すみたいなことになるんですよ。で、しょうがないからって言って、まあ、1台の車でみんなこう乗り込んで帰ったら、後日、車発見されるんですけど、はい、さっきまで言ってた心霊スポットに車があったんです。うわー。ちょっと似てますよね。そうですね。もうそこに導かれてしまう。ただ車だけが移動してるって意味がわからないなっていうところなんですけど。怖い。何なんでしょう。ただね、だから、でもごめんなさい、今自分で言っときながらなんなんですけど、今の車の話と、その田中家の主、男の子が心霊スポットにね、移動してたって話って似てるようで全然違うんじゃないかなってちょっと思ってるのがあって。なんか、はい、ちょっと前から思ってたんですけど、いろんな霊障、はい、実は自分でやってる説っていう、あるじゃないですか。例えば、ホテルで泊まってたら、なんか気持ち悪いな、急に蛇口からお風呂場の方で水がジャーとか、テレビがなんか急になんか電源ついてるとか、はい、物音がドーンとかしたみたいな。で、それってすごいパワー、霊としてもいりますよね。確かに。いりますね。もしかしたら、その瞬間自分が霊に入られていて、記憶がなくなってるんだけども、自分自身がその霊に操られて自分で水出してたとか、自分でテレビつけてた。で、我に返った時に、なんでジャーって水出てんの？なんでテレビついてんのって思うじゃないですか。っていうことなんじゃないかな。その方が、なんか、しっくりはくるよなって思ってたりもするんですけど。ってなると、はい、まあその心霊スポットに行ってました。はい、で、帰ってきてたんだけれども、やっぱり何かに入られていて、自分で無意識のうちにそこに行って、導かれて呼ばれていて、で、寝てて気づいたら、なんでここにいるんだっていうふうにパニックになった。だから自分で言ってたんじゃないかなとか思いたくなるんですけど。はい。そっちも怖いですね。あと、見入られた感じもしますよね。今日なんかちょっと似たような話をちびるくんから聞いたような気が。あ、本当ですか。そうですね。原因自分説みたいな話。僕、ちょうど昨日ですけど、夜中こう一人でゴミ捨て行ってて、で、ゴミを捨てて、で、帰ろうとしたらエレベーター2つあるんですけど、片方は4階に止まってて、もう片方1階にあったんですけど、ちょうど僕の前に Uber Eats の人がこう入っていって、僕も乗れそうだったんでちょっと小走りになったら閉められちゃったんですよ。で、まあ Uber Eats の人忙しいじゃないですか。はい、まあ、かと思いながら階段登って、僕2階なんで、エレベーターの横の階段登って、2階まで登ったところで、Uber Eats の人の乗ってたエレベーターの番号を見たら8階まで行ってて、で大体なんですけど、僕が階段と、エレベーターのスピード、僕、何年、4年住んでるんで分かるんですけど、一緒なんですよ。なんですけど、僕が、階段で1階から2階まで登ってる間にエレベーターが8階まで移動してたのを、これワープしてんじゃんと思ったんですけど、これもしや僕気づかなかったけど、1階から2階まで階段登ってる途中で気絶してた。なるほど。意識飛んでたかな。普通に僕、一段飛ばしぐらい登ってて、Uber Eats の人、まあ忙しいしなと思ってるのは、階段登ってる時だったんですけど、そこの途中で僕1回意識飛んでる可能性がある。登りながら。登りながら。でも、稲川淳二さんの有名なお話でも、実は自分が、みたいな話もあったりとかするんで、まあ確かに、ポルターガイスト現象が多発するお家とかは、多くの人がそこに住むと、
自分で意識しないうちに自分で物を動かしてしまうってことが、なぜか起きてしまう家なのかもしれないって考えたら、それはそれで新しい階段として素敵だなと思いましたけど。だからね、本当にそれを監視カメラでもし、後々見たりとか、第三者が見てればすごく間抜けなことになると思うんですが、やっぱり階段ってね、やっぱり体験談が多かったりすると、体験談としてはもう一つの立派な階段が生まれちゃうっていうね。確かに。間抜けだけども、全然別の人が住んでても同じことが起きるぞ、みたいな。なんだこの空間は、みたいな。ロンドンの大学の日本人寮で、この部屋に泊まると体調が悪くなったり、ちょっと不幸なことが続くっていう部屋があって、僕の知り合いの方がそこの寮に住んでて、その部屋じゃなかったんですけど、やっぱり同級生でその部屋の担当の方がいらっしゃって、で、最初明るくてコミュニケーションが活発な方だったんですけど、だんだんこう、人付き合いしなくなって、で、ある時、その別の友達と2人で食堂に行ったんですよ。夜中にちょっとカップラーメンが食べたくて、で、カップラーメン食べに行こうと思ったら、その人付き合いが悪くなった友達が、キッチンの掃除係だったんですけども、全然キッチン掃除されてなかったんで、ちょっとあなた掃除でしょって言って無理やり連れてったんですけども、ずっと待ってても、なんかこう食器をこう、なんかこう置いて戻したりとか、なんか洗うのもこう雑な感じで、途中でスタスタってどっか行っちゃったんですよ。でトイレでも行ったのかなと思いながらずっと待ってても全然帰ってこないから、ちょっと探したら部屋に戻って寝てたらしいんですよ。で大丈夫って言ったらあれってなってまた意識朦朧としてて、みたいなことがあって、やっぱあの部屋ちょっと悪いんだと思って、で、その後1年経ったら、別の大学に転入する人が多いらしいんですけども、転入する人が多いんですけども、やっぱその寮とつながりがあったんで、別の大学に転入した後、もう一回寮に戻って、新しい新入生と交流するみたいな会があったんですよ。で、その時に気になったのが、新しい新入生もまたその部屋に泊まってる子がいるはずじゃないですか。その子どうなんだろうと思ったら、全然大丈夫だったんですよね。と思って。一個上の人は体調崩したらしいんですけど、大丈夫なんだと思って、この部屋にトントンって行ったら、ちょっと、説明分かりづらいですけど、ちょっと大きめの部屋で、全部屋がそうなんですけど、大きめの部屋で、多分、昔は二人部屋だったと思うって言ったんですけども、洗面台が左右にこう、両側にこう一つずつですけども、今日本人の留学生が減って、一人部屋として使ってると。で、その部屋コンコンって開けてガチャって開けたら、確かに一人住んでるんですけども、部屋の半分だけ、使って片方に全部の荷物を押さえてもう片方をわざとすっからかにしてたんですよ。ってなってなんでこんな配置にしてんのって言ったらいやなんとなくですって言っててでその子は大丈夫だったんでもしかしたらその子が止まってもう半分になんかこう原因があるんじゃないかって話をしてて別にすごいなんですか怪異が起きてるわけじゃないんですけどもなんとなく新しく入ってきた新入生によってその部屋でおかしくなる人たちがどうしてなるかの解像度がちょっとだけ上がるっていう話なんですけど。